こんにちは、ココです。ご視聴ありがとうございます。今回は新しいタロットデッキの開封動画撮っていきたいと思います。今回開封するのはこちらです。 Threads of Fate The Weaver Tarot The Journeyer Edition ということで、こちら開封していきたいと思います。こちらは結構前に届いていたインディーデッキなんですけれども、開封するのが遅くなってしまいましたが、やっと開封することができます。とても楽しみです。外箱はこんな感じになります。すごく素敵ですね。ピンク色が本当に綺麗ですよね。はい、ではこちら早速開けていきたいと思います。こちらのチャンネルではこんな感じで新しいタロットカード、オラクルカードデッキの開封動画ですとか、タロットカードの意味の解説の動画なんかもアップしてます。ご興味ある方はぜひチャンネル登録お願いいたします。あー、箱はめちゃめちゃマットですね。ツルツルなのかと思ってたんですけど、意外とマットでした。とても手にしっくり馴染む感じで、いや、いいですね。この金箔が綺麗ですよね。では早速開けてみたいと思います。じゃじゃーん、中身も素敵ですね。 Magic is for you、 なかなか素晴らしい、いいですね。綺麗な内側で素晴らしいです。でこちらがガイドブックですね。なんか入ってるガイドブック、厚さはなんかついてる、厚さはこれぐらいですね。そして中身はですね、デッキインタビュー、なるほど。なんかいきなりもうスプレッドから入ってますね。なんかほんとダイレクトな感じですね。これは一番最初にこうデッキさんにご挨拶する時のスプレッドですね。なるほど、これいいですね。これ後でやってみたいと思います。はい、でもういきなりメジャーアルカーナ、大アルカナからですね。一つのカードにつき2ページ分ですね。逆位置の意味も書いてあります。で大アルカナはそんな感じで、小アルカナになるとやっぱり一つのカードにつき2枚ですね。白黒です。でこんな感じで最後までいくのかなっぽいですね。うん、なんか本当にもうシンプルな必要最低限っていう感じですね。はい、ガイドブックも結構マットな肌触りでとてもいいと思いますね。でこれも金箔ですね。はい、ではカードさんの方を開けていきたいと思います。中はこんな感じです。不思議な模様がありますね。なんか蛇みたいな、そんな感じなんですけれども。でこちらがカードさんの、あーなんかついてる、あ取れた、よかったで裏面がこんな感じになります。あーなんかちょっとやっぱりあれですね、欠けちゃってますね。うん、これはちょっとクリエイターさんに連絡しないといけないかもしれないんですけど、ちょっと時間が経ってるので交換してもらえるかどうかはちょっと微妙なところですね。はい、でエッジがゴールドですね。結構落ち着いたカッパーゴールドっていうんですかね。こちらオラクルカードもあるんですけれども、これと同じような感じですね。はい、そしてで1枚目、これはおそらく余分なカードですよね。クリスタルスボーンズ、なんかそれぞれのシンボルの意味が書いてあって、もう
いいですね。この番号での解釈の仕方も書いてありますね。そして4つの数とそれぞれの意味ですよね。で、あとダイアルカナはガイドブックを参照してくださいっていう感じですね。はい、これ裏がちゃんとバッキングがついてますね。カード自体はすごく厚いと思いますね。しっかりしたカードの作りになってます。で、大きさはオラクルカードよりちょっとちっちゃいと思いますね。ちょうどいいぐらいじゃないでしょうかね。大きすぎず小さすぎずっていう感じで、はい。では早速一枚一枚カードさん見ていきたいと思います。まずはダイアルカだからですね。はい、0番目 The Fool、 愚者のカード。これですね、この背景が一応ホログラムになってるんですよね。ホログラフィックバックグラウンドって言っていたので、それとあと金箔ですよね。本当に綺麗ですね。この月もすごく綺麗ですし、いやー本当幻想的なフールですね。でもなんでこれヤギの角みたいになってるんでしょうかね。フール、天王星、なんかちょっと関連性が見えてこないんですけれども、しかもねこれ三日月ですし、そっかフールか。これちょっと解釈が、どうしてこの絵なのかなって思うんですけれども、ガイドブックに書いてあるかもしれないですね、説明の方が。1番 The Magician なんですけど、これメイジャイになってますね。メイジャイもマジシャンのことなんですけれども、あ、これは本当にもうミニマリスティックな感じですね。4大元素があって真ん中にろうそくがありますね。ペンタクルが見当たらないんですけど、ペンタクルはこれなのかな。これがペンタクルの代わり、またはこのろうそくがペンタクルの代わりなのかもしれないですね。なんかさっきのカードに書いてあったかな。違いますね。コインなので、ペンタクルはコインなので、やっぱりこれなんでしょうかね。これがコインに当たるのかもしれないです。いやでも本当に、いやこういうマジシャンいいですね。また新しい解釈ができそうで、なんかこう奥行きがねある感じがいいですよね。2番、 The High Sage。 こちらはハイプリステス、女教皇にあたるカードなんですけれども、なるほど、これも本当にミニマリスティックですね。この目が気になりますよね。あと、あ、キャンドルもあって、三日月とこの月のね満ち欠けのサイクルですよね。なかなか神秘的でちょっとこれ解釈面白いと思いますね。いやなかなか素敵です。3番目、The Pillar。 The Pillar、これはおそらく Empress、 女帝にあたるカードだと思うんですけれども、 The Pillar、 どうして Pillar なんでしょうね。まあ柱っていうことですけれども、これが女帝か。ちょっとなんか女帝っぽくもないですし、柱っぽくもないですよね。なんか不思議な、これちょっとガイドブック読んでみる必要ありそうですね。4番、 The Anchor。 これもおそらく Emperor、 皇帝のカードにあたると思うんですけれども、この辺はちょっと羊っぽくって皇帝かなっていう感じはしますね。エンカー、なんでエンカーなんでしょうね。怒りっていうことですけれども、不思議な感じですね。なんかこう
今までのこう解釈とかをこうストレッチさせてくれそうな感じですね。でもすごくカード的には綺麗ですね。5番 The Hierophant、 教皇のカードですけれども、歯がありますね。なぜ歯なんでしょうか。まあこの鍵はね、シンボルとして、あ、教皇だなっていう感じなんですけれども、あーすごい、このピラーすごいですね。これソロモン神殿の柱とかそんな感じなんでしょうかね。これちょっと女教皇に欲しかった感じですけれどもなるほど、教皇、なんかわかる気もしますね。6番 The Lovers、 恋人たちのカードですね。あー、これはなんとなく恋人たちっていう感じがしますね。これはバラでしょうかね。バラと葉っぱ、いいですね。こう一つにのものをこう掴む感じとかいいですよね。あと背景がすっごく綺麗ですね。この三日月と砂漠の背景と、これはなんかこう心が洗われるような、そんな恋人たちですね。7番 The Chariot、 こちらは戦車のカードですね。すごくシンプルですね。これ戦車っていう感じで羽が生えてますけれども、この三角形は何なんでしょうね。なんか意味があるんだと思いますけれども、そっか、森のね背景とすごく感じ出てますよね。でも個人的に戦車は砂漠の方が良かったんじゃないかなっていう感じはするんですけど、どうでしょうかね。8番 Strength、 力のカードですね。おー、これもなかなか意味深ですね。この逆三角形と正三角形が合わさって、なんかこう陰と陽とか昼と夜とか、なんかそういう二極性を表している感じがしますよね。素晴らしいです。9番 The Hermit、 忍者のカードですね。これは忍者のランタンですね。すごくシンプルで、このね森の景色も忍者とすごく合っていると思うので、これすごくいいと思いますね。なんかこの辺がすごいこうぼやーっとしたグリーン、なんかオーロラみたいなグリーンで、すごく神秘的でいいですね。雰囲気出てますよね。10番 Wheel of Fortune、 運命の輪ですね。おー、これはソードというかダガーですね。なんかちっちゃいナイフみたいな感じ。あとこれもおそらく、なんていうんですかね、こう太陽が月で隠れてるみたいな感じだと思うんですけれども、わー、なんかいいですね。こうホライズンっていう感じがして、運命のはなんか神秘的さが一層増す感じで、すごくいいと思います。11番 Justice、 正義のカードですね。おー、この正義めっちゃシンプルですね。もうこの秤とソードがね一体になって、そしてこの背景の滝がすっごく美しいですね。すごくいいと思います。なんかこういう正義いいですよね。なんか本当にピュアな、なんていうかこう正義っていうか、なんか波動の高さを感じますね。なんかいいと思います。はい、12番 The Hanged One、 吊られた人っていう感じですかね。これ逆さまにねローズがなってますけれども、この背景がすごく神秘的なんですよね。なんか木が水の中に生えてるみたいな、なんかこれって湖みたいな感じなんですよ。でそんな真ん中にこう木があって、すごくいいですね。合ってると思います。釣られた人、
いいですね。13番です。死神のカード。ああ、これは箱の裏にあった模様ですね。これは死神を表していたんですね。ね、後ろの背景とも合ってますし、すごくいいと思いますね。このバラはライダーウェイトスミス版の、 あの死神のね、旗がありますよね。その旗に描かれているローズだと思いますね。14番テンペランス、節制のカード。おお、この節制はなかなか深いですよね。まず手が2つ、手のひらですね。あとこれはカップ、聖杯なのかな。でも中になんかこう、なんか火なのかな、雲なのかな、なんか出てますよね。あと翼が生えていて、これはですね、おそらく松ぼっくりっぽいと思うんですよ。なので消化体とかサードアイとか表してるんじゃないかなと思います。一応目も3つありますしね、そういうことだと思いますね。深いですね。なるほど。背景もすごく素敵ですしね、この月の感じとかすごくいいですよね。めちゃめちゃ綺麗です。はい。15番、 The Devil、 悪魔のカード。これはめっちゃ悪魔ですね。このね、あの羊のホーンとかでもですね、すごくいいですし、悪魔、この頭蓋骨がね、すごく感じ出てますよね。あと逆向きの月と、これは五芒星、六芒星ですよね。うん、普通はね、逆向きの五芒星が書かれているんですけれども、これはどうして六芒星なんでしょうか。うん、気になりますね。16番、 The Tower、 塔のカード。これは岩というかクリスタルみたいな感じしますよね。それになんか根っこが生えてるみたいな、そんな感じなんですけど、背景がすごく合ってますよね。このそびえ立つ岩と、そうか、タワー、またこれもね、解釈ね、変わってきそうで、どんな解釈になるか楽しみですね。17番、 The Star、 星のカード。これもいいですね。なんか手のひらからめっちゃ水が出てますけれども、しかもこの目はなんか翼が生えてるっぽくって、しかも炎まで出ちゃってますよね。なんかすごいですね。なんかこの炎に水を注いでるのってちょっと節制っぽいですよね。節制ってあの水と炎をこの相対するね、エレメントを混ぜて全く新しいものを作るっていう意味があるので、なんかね、節制っぽさのあるスター、星だなというふうに思いましたね。後ろの砂漠もね、すごく綺麗ですよね。これは雲なんでしょうかね。いやー、すごくいいと思います。18番、 The Moon、 月のカードですね。これはまあ、月はわかるんですけど、なんか星っぽいの光ってますよね。これは何なんでしょうか。ちょっとよくわかんないですよね。でしかもなんか水が滴っているような、まあ泣いているようにも見えるんですけれども、不思議な月ですね。これもまた解釈変わってくるんじゃないかなと思います。はい、この辺のね、雲とかすごく素敵で雰囲気出てると思いますけれどもね。19番、 The Sun、 太陽のカードですね。これは太陽っぽいですね。この真ん中すごくいいですよね。ですごく光っていて、後ろがですね、太陽っぽくって、これはね、すごくいいと思います。この手は何をしてるんでしょうね。まあ、手を組んでいるっていう感じだと思うんですけれども、これってなんか湖っぽいですよね。湖と太陽の光が差していて、ここは山みたいなね、すごくいいですね。
地球のエネルギーと太陽のエネルギーが融合したような、そんなエネルギーを感じます。20番、ジャッジメント、こちらは審判のカードですね。また出ましたね、松ぼっくり。しかも羽生えてますね、今回は。でなんか手がいっぱい、なんか手を振ってるようにも見えますけれども、まあ復活とかね、そういう意味合いに見えなくもないですよね。このね、光がめちゃめちゃ神秘的ですよね。こうするとすごく素敵です。なんかもっとカード動かせばよかったですね。そうするともっといろんな角度で見え方が違ったので、これからはね、動かしていきたいと思います。はい、素晴らしいですね。そして21番、 The World、 これは世界のカードですね。これはなかなか世界にふさわしいと思いますね。この真ん中の目すっごい強調されてます。そして羽が生えてますし、このねリーフはライダーウェイトスミス版の世界のカードにも出てくるリースですよね。なんかこれもね、宇宙卵っぽくって、これすっごくいいと思いますね。背景もすごく合ってますし、世界ね、雰囲気出てますね。すごくいいです。はい、ではここで一度音叉による浄化をしていきます。よろしければ音叉の音に耳を傾けて瞑想されてみてください。はい、とても素敵な、美しい、幻想的なカードさんたちですね。では小アルカナに移っていきたいと思います。次はワンドのスートに移っていきます。エイスオブワンズ、ワンドのエイス。このワンドいいですね。なかなかすごくシンプルなんですけど、ワンドのエネルギーすごく伝わってくると思いますね。あとこの後ろの背景がめっちゃマッチしてると思います。この雲のね、中にあるような感じ、すごくいいですよね。Two of Wands、 ワンドの2。これも、後ろに地球っぽいのがありますね。これもすごくシンプリスティックで、ミニマリスティックでいいと思いますね。このなんか砂漠もワンドの2にちょっと合ってる感じがするかなと思います。なんかこの砂漠の向こう側を見ているっていう感じですよね。本当に綺麗です。 Three of Wands、 ワンドの3。これはなんかコインみたいなのがありますね。これは何なんでしょうか。そして手の中に目がありますね。そうか、ワンドの3、なんとなく伝わってくるかなとも思いますけれども、まあ私的にはちょっとこれワンドの3なのかなって首かしげる部分はあるんですけれども、まあこれもね、すごくいいと思います。真ん中にこれは月でしょうかね、月が重なってますね。 Four of Wands、ワンドの4。これめっちゃ綺麗ですね、オーロラ色。しかも後ろにあるのはこれお城ですかね、なんかお城っぽいのがありますけれども、いやー、これいいと思います。すごく素敵ですよね。これはこれあれですね、骨じゃないですかね、あのターキーのこの胸の骨なんですよね。でこれをこうポキって割ってですね、でちょうど真ん中で割れたらなんか願い事が叶うとか、なんかそんな感じなんですよね。ウィッシュボーンっていう風に呼ばれてるんですけれども、なんかそれなのかなって思います。これ気になりますね、さっきから。何なんでしょう、
8って書いてますね。うん、よくわからないです。ちょっとコインっぽいですけどね。でもこれすごくバンドの4っぽくていいと思います。5 of Wands、 バンドの5。おお、五芒星逆になってますね。これすごくねいいと思いますね。ワンドの5のエネルギー伝わってきますし、この背景もね合ってますよね。ちょっとこう混沌とした感じ、すごくいいと思います。 Six of Wands、 ワンドの6。これいいですね。後ろのレインボーがすごく綺麗。砂漠の虹か、いいですね。これすごく合ってると思いますね。めちゃめちゃ綺麗です。 Seven of Wands、 ワンドの7。おお、これもいいですね。2本ワンド持ってますね。そうか、ワンドの7。まあなんか確かにこうちょっと守ってるような感じはしますよね。あと後ろの背景も結構マッチしてるんじゃないかなと思います。 Eight of Wands、 ワンドの8。おー、これめっちゃ動きありますね。真ん中のね、この羊っていうんですかね、この頭蓋骨もすごく貫禄ありますし、これいいんじゃないでしょうかね。でもこれ水面なのかな、水面と山が映ってますね。これすごくいいんじゃないかなと。綺麗ですしね、いいと思います。 Nine of Wands、 ワンドの9。これは鍵ですね。真ん中に鍵があって、なんかちょっとすごくこう守ってる感じは伝わってきますよね。これもなかなかいいんじゃないでしょうか。後ろの背景は何でしょう、なんかオーロラみたいな、そんな感じに見えますよね。なんとなく木がうっすり見えるんですよ。なのでもしかしたらこう雪景色みたいな、そんな感じで夜空かもしれないですね。 Ten of Wands、 ワンドの10。おお、これはなかなかいいですね。雰囲気出てると思います。この糸がね垂れてるところとかもすごくいいと思いますし、あと背景宇宙ですよね。これすごく素敵だと思います。これはねなかなかこう考えさせられるようなカードじゃないかなと思います。Seeker of Wands、 おそらくこれはページに当たると思うんですけれども、なんかめっちゃメッセンジャーっていう感じですね。これは帽子とあと手紙もねあって、すごくいいと思いますね。なんか若い感じも伝わってきますし、 Seeker of Wands すごくいいと思いますね。なんかこう元気に溢れている、なんかねすごくこう活動的で、自分の運命を探し出す旅に出るじゃないですけれども、なんかこうちょっとトムソーヤ的な感じがかぶっていいと思います。Conquer of Wands、 これはナイトかな、ナイトですね。 Conquer of Wands、 もうなかなか強そうですね。ヘビもいますし、ワンド燃えてますし、後ろのね背景ともマッチしてていいと思うんですけれども、そうか、 Conquer、 なんでナイトは Conquer なんでしょうかね。見てみましょう。Conquer、 Intense、 Erratic、 Action Orientedなんでナイトがカンカーなのかは書いてないですね。まあナイトはねアクション、動きがあるカードなので、まあ、意味的にはね合ってますけど、なかなか興味深いですね。これは Sovereign of Wands、 クイーンに当たるカードですね。ワンドのクイーン、またねピラーがあって、すごくいいと思いますね。これはライオンと
羊の角と、おそらくこれがティアラみたいになってるんだと思いますね。クイーンか、なんか背景がちょっとクイーンっぽくない感じするんですけど、まあでも綺麗は綺麗ですよね。こんな感じです。 Ruler of Wands、 これはキングに当たるカードですね。ワンドのキング、これなかなかいいと思いますね。貫禄出てますよね。王冠が真ん中にあって、これウロボロスっていうんですかね、蛇ですよね。これ月かな、月っぽいですよね。なんかこれ交換してもよかったかなっていう感じしますね。まあでもいいと思います。はい、ここからはカップのスートですね。エイスオブカップス、カップのエイス、これもすごくいいですね。これまた地球なのかな、月なのかな、まあどっちかわかんないですけど、羽が生えてますね。これもねすごくシンプルで、なんかちょっとライダーウェイトスミス版とは違うエネルギーなんですけど、これもねすごくいいと思います。 Two of Cups、 カップの2、これはなかなかシンプルでいいと思いますね。この乾杯みたいになってるカップが2つあって、これは星の中に三日月が入ってますね。ちょっと意味深な感じしますけれども、そっか、私的にこれちょっと女子会っぽいノリなんですけど、まあどうでしょうね、愛情を交わしてるように見えますかね。背景すごく素敵ですよね。Three of Cups、 カップの3、こちらが女子会カードですね。なんかおとなしい感じするんですけど、そうか、あでも後ろ背景がすごくいいと思いますね。ただこれ交換してほしかったなっていう感じはちょっとします。このカップの2がこっちの背景だったら、私はすごくしっくりくるなっていうふうに思いますね。Four of Cups、 カップの4、おお、3つ逆さになってますね。そして上に羽の生えたカップがいますけれども、そうか、なんかこれもエネルギー的には伝わってくるんですよね。カップの4、そして背景がいいですね。これはおそらく湖なのかな、湖っぽいですよね。すごくいいと思います。Five of Cups、 カップの5、これ3つねこぼれてますね、カップが。そして泣いてますね、瞳が。背景もちょっと物悲しい感じで、これすごくねいいと思いますね。雰囲気合ってると思います。 Six of Cups、 カップの6、これは時計ですね。確かに昔を思い出すっていう意味ですからね。これもなかなかいいと思いますね。すごいバラがたくさん、もうカップから溢れてますね。もうカップが見えなくなっちゃってます。すごく素敵だと思います。 Seven of Cups、 カップの7、おお、これはいいですね。また歯があるのがすごく気になるんですけれども、カップの7、なんかお願い事してる感じはしないですけど、なんかこのなんて言うんでしょう、こう神様のエネルギーみたいな、なんかそれを受け取ってる感じはしますよね。背景もすごく綺麗ですし、合ってますよね。 Eight of Cups、 カップの8、これもね雰囲気すごく伝わってきますね。合ってると思います。また地球のような月のような天体と目ですね。これはね、なんとなくなんか無条件にカップの8のエネルギー伝わってくる感じですね。Nine of Cups、 カップの9、おお、なんかいろいろ散ってますね。
まあ、一応ウィッシュカードですよね。すごく華やかな感じで、なんかシャンパンタワーみたいなね感じしますよね。ちょっと背景が暗いかなっていう感じはするんですけど、まあこれはこれでねいいと思いますね。10 of cups、 カップの10、これも素敵なんですけど、レインボー欲しかったですね。まあレインボーカラーといえばレインボーカラーかなとは思うんですけど、ちょっと落ち着いた感じのするカードではあるなと思いますね。 Seeker of Cups、 カップのページにあたるカードですね。またウィッシュボーンがありますね。めっちゃ背景が素敵。これいいですね。海なのかな、なんか川のようなね海みたいな、そんな感じですけど、すごくなんかページっぽさは感じられないんですけど、でもカードとしてはすごく素敵だと思います。 Conqueror of Cups、 カップのナイトに当たるカードですね。これはなんかページに比べてちょっとなんていうか、安らいでいるというか静かな感じがしますよね。これ背景交換した方が個人的にはいいんじゃないかなと思うんですけれども、でもカップのナイトのあの華やかさとかなんか優しさとかね、そういうのは表してる感じはしますね。Sovereign of Cups、これはカップのクイーンに当たるカード。貝殻の中に真珠が入ってますね。これすっごくいいと思います。でも背景がこれ木でしょうかね、木っぽいですね。なんかもうちょっと海っぽさがあるといいかなとは思ったんですけど、でもここは水なのかな、水っぽいですよね。これはこれで神秘的なクイーンでいいと思います。Ruler of Cups、 カップのキングに当たるカードですね。これもすっごく綺麗ですね。いや本当にこれすごくコンパクトっていうか端的ですっごくいいと思いますね、カップのキング。背景も合ってますし、私これめっちゃいいと思います。個人的におすすめです。はい、ではまたここで音叉による浄化をしていきたいと思います。なんでかわかんないんですけど、この帽子がメリーポピンズの帽子に見えて仕方がないんですよね。なんででしょう、全然似てないですよね。はい、まあどうでもいいことなんですけれどもね。はい、では次のスートに移っていきます。次はソードのスートです。エースオブソードズ、ソードのエース。これめっちゃ神々しいですね。これいいと思います。すごくソードのエースのエネルギーに合っていて、すごい、この月桂樹のね葉っぱと王冠といいと思います。素晴らしいです。 Two of Swords、 ソードの2。これも雰囲気出てますね。これ頭蓋骨でしょうかね、目隠しされてるっぽいですけど、背景もね合ってますよね。この霧深い山みたいな、内面を向き合うのにはもってこいだと思いますね。すごくいいと思います。 Three of Swords、 ソードの3。これは鳩でしょうかね、めっちゃ刺さってますけど、まあソードの3ってねこういうカードですよね。あと背景もすごく合ってると思いますね。ちょっと暗いんですけど、でも美しさも中にあっていいですよね。
悲しいですね。Four of Swords、ソードの4。これもまた時計ですよね。針がソードになってますけれども、そうか、ソードの4。これは骨でしょうかね。なんか面白いですね。こういうソードの4って見たことないので、なるほど。小休止のねカードですよね。背景もすごく美しいです。 Five of Swords、 ソードの5。これはこれ灰でしょうかね。なんか灰っぽいですよね。なんか刺さっちゃってますけど、そんなに痛々しい感じはしなくて、ソードの5、なんかやっぱりちょっとこうズルっぽいような、そんな感じは出てますよね。でもこの背景すごく神秘的ですよね。いいと思います。 Six of Swords、 ソードの6。これはなんかこれ下顎っぽくないですか。これ下顎の頭蓋骨の下顎っていうんですかね、ぽいですよね。歯がついてますし、そしてバラですね。 Six of Swords、 これはちょっとって首をかしげる部分もあるんですけど、バラか、なんでバラなんだろう。でも背景は合ってると思います。新天地に向かっていくっていう感じですよね。Seven of Swords、 ソードの7。これもまた雰囲気出てますね。これは手っぽいですよね。手ですけど骸骨みたいな、なんかそんな感じで、いやなかなかいいと思います。これ月でしょうかね。なんか月っぽいですよね、クレーターがあるので。なるほど、そっか、ソードの7といえばね、ちょっとこう詐欺っぽいというか、人を騙すような感じもあるんですけど、これはね、なんかそういうエネルギーも伝わってきつつ、でもなんかこう奥行きというか深さも感じるので、いいんじゃないでしょうかね。 Eight of Swords、 ソードの8。これは手がなんかこう、なんていうんですかね、紐っていうか、こうリボンで結ばれてるっていう感じですよね。目隠しではないみたいですけれども、なんかこうがんじがらめになってる感はすごくありますね。いいと思います。背景もなかなかいいんじゃないでしょうかね。こんな感じです。 Nine of Swords、 ソードの9。おお、これは目にソードが刺さって、なんかその上にこうバラが置いてある感じですよね。なるほどなんか頭とかもソードが突き抜けちゃってますね。なんか悪夢っぽさは伝わってくるんですけど、どこかコミカルっぽい、コミカルな感じがして、なんか不思議なカードですね。なんか後ろの背景はすごくいいと思います。なんかこう意味深な感じがして、なんかこう意味に深さを与えている感じはしますね。多分この絵柄だけだったらまた全然感じが変わってくると思いますね。このバックグラウンドがあるからこういう感じになってるんだと思います。 Ten of Swords、 ソードの10ですね。わ、めっちゃ手をソードが貫通しちゃってますね。痛々しい、痛々しいんですけど、この目が、神々しい目が光ってますね。なんかその辺からもこう光が差し込んできてるような、そんな感じはしますよね。背景も結構暗いんですけど、これはなかなかいいんじゃないでしょうかね。これ背景が逆だったら、これもっとこっちすごいネガティブな感じがするカードになると思いますね。なのでこれはね、これでいいと思います。 Seeker of Swords、
ソードのページにあたるカードですね。おお、これは鳩ですね。鳩さんが飛んで、なかなかいいと思います。なんかメッセンジャーとかページとかいう、ね、感じがするので、すごくこれは合ってるんじゃないかなと思います。背景もすごく綺麗ですよね。幻想的。うん、これはなんか太陽がここにあるのかなっていう感じはしますよね。すごく素敵だと思います。 Conqueror of Swords、 ソードの、ナイトに当たるカードですね。おお、これは何でしょう。王冠、なんか茨のなんていうんですかね、このトゲがついてる、トゲ付きのなんか植物っていう感じですよね。羽もたくさんありますし、なかなか不思議なナイトですね。でも動きは感じると思います。背景もすごくいいですね。 Sovereign of Swords、 ソードのクイーンに当たるカードですね。このクイーンはなかなか美しいですよね。このバタフライ合ってますし、これはバラでしょうかね。このソードのクイーンすごくいいと思います。ただ背景がもうちょっと違う方が良かったんじゃないかなと個人的には思うんですけど、まあ悪くはない背景だと思いますね。 Ruler of Swords、 ソードのキングにあたるカードですね。おお、またこれはでっかい蝶々ですね。さらにでかい、しかも余分な蝶々も2匹いますし、すごくいいと思いますね。でもなんか不思議ですよね。これは一体何なんだろうみたいな。あ、これおそらくこれが王冠なんですね。ああ、なるほど、わかりました。なんかこの部分だけが王冠なのかなと思ったんですけど、おそらくここまで全部合わせて王冠っていう感じだと思いますね。なのでこの蝶々は王冠の飾りみたいな感じだと思います。クリスタルもありますしね。なるほど、明るいですね。すごくいいと思います。でもこれクイーンとバックグラウンド変えたらなんとなくいいんじゃないかなっていう感じするんですけど、どうですかね。 ここからはペンタクルのスートにあたるコインのスートになります。 Ace of Coins、 コインのエース。おお、これがコインなんでしょうかね。なんか目に一瞬見えたんですけど、不思議なペンタクルですね。なんか背景もなんかヤシの木とかありますし、南国でしょうか。どうでしょうね。これはちょっと個人的に合ってないんじゃないかなと思うんですけど、まあどうでしょうかね。好き好きかもしれません。Two of Coins、 コインの2、ペンタクルの2ですよね。これはなかなかいいと思いますよ。なんか本当にシンプルで最低限で表しているっていう感じですし、ただ後ろの背景がちょっと合ってないか否めないかなと思うんですけど、どうでしょうかね。なんかもうちょっとペンタクルの2は忙しいような動きある感じがいいんじゃないかなと思います。なんかちょっとすごい落ち着いてますよね。しっくりきてる感じなんで。 Three of Coins、 ペンタクルの3にあたるカードですね。やっぱりこれがコインですね。中に火と羽と水、三大元素というか3つの元素が入ってますね、おそらく。なるほど、これはなかなかいいんじゃないでしょうかね。背景もすごく素敵ですし、これはね、新しい解釈ができそうでいいんじゃないかなと思います。 Four of Coins、 ペンタクルの4に当たるカードですね。なんかごちゃごちゃしてますね。なんかクリスタルがあったりとか、バラの花もありますし、これはコンパス、よくわかんないですね。まあ一応4つありますね。
これもちょっと一瞬首をかしげるような絵なんですけど、まあでもこれもなんか意味的にはなんか合ってるような気がしていいんじゃないでしょうかね。すごく素敵だと思います。 Five of Coins、 コインの5、ペンタクルの5ですね。これは何なんでしょう。こう手からすり落ちていっているっていう感じにも見えますし、分け与えているようにも見えますよね。なんかあんまりこう貧困とか貧しさっていうのは伝わってこない感じで、これ出てもそんなに嫌じゃないんじゃないかなと思いますね。こんな感じです。綺麗ですよね。 Six of Coins、 コインの6、ペンタクルの6ですね。これもすごく端的でいいと思います。いいと思いますけど、後ろの背景これ何なんでしょうね。お城なのかな。なんかファンタジーに出てきそうな感じですね。なんかそれはどうなのかなって思うんですけど、まあでも絵としてはすごく素敵だと思います。ちょっと暗いですよね。Seven of Coins、 ペンタクルの7にあたるカードですね。これなんかまとまりがあっていいですよね。また歯がありますけれども、なんか結果が出るとかそんな感じすごく伝わってきますね。背景ちょっとやっぱり暗いですね。まあ悪くはないと思いますけどね。 Eight of Coins、コインの8、ペンタクルの8ですね。これは糸、針ですね。糸が通った針。なんか紡いでる感があっていいと思うんですけど、そうか、なんかこう努力してるとか頑張ってるとか、なんかそういうのは確かに伝わってくる感じはしますね。後ろもすごく神秘的ですし、これなかなかいいんじゃないかなと思いますね。Nine of Coins、 ペンタクルの9。これすごくいいですね。豊かな感じ伝わってきます。すごく綺麗ですし、背景とも合ってるんじゃないでしょうかね。なかなか素敵だと思います。Ten of Coins、 コインの10、ペンタクルの10ですね。これは象形か。富のね、豊かさの象形っていうことだと思うんですけど、まあ確かにそういう感じしなくもないですよね。真ん中にワンドがあるのは何でなんでしょうかね。ちょっと意味深な感じで気になりますね。これはやっぱりオーロラかな。なんか夜空っていう感じですよね。すごく神秘的です。 Seeker of Coins、ペンタクルのページにあたるカードですね。これもまた不思議な絵ですよね。なんか歯に糸通しちゃってますけど、なんかペンジュラムみたいな、振り子みたいなね、そんな感じにも見えますよね。ページか、まあちょっと首をかしげるような感じではあるんですけど、どうでしょうかね。ページに見えますか。Seeker って言われると、まあ確かに、まあなんとなくわからんでもないなっていう感じはしますね。 Conqueror of Coins、 ペンタクルのナイトにあたるカードですね。ほうほう、ソードがありますね。まあ確かにちょっとこうスローダウンというか、ちょっとこうスローエネルギーの流れがこうスローダウンする感じは伝わってくるかなと思うんですけど、そうですね、これは月なのかな。なんかこれ水面っぽく見えるんですけど、
どうなのかな。あ、これが山ですね。山で岩とかあって、これやっぱり月なのかな。うん、なんか不思議ですよね。Sovereign of Coins、ペンタクルのクイーンに当たるカードですよね。あ、このクイーンいいですね。すごく綺麗ですし、これおそらくクリスタルだと思うんですよね。うん、いいんじゃないかなと思います。なんかこの辺もクリスタルのね、さざれが散ってる感じで、うん、すごくいいと思いますね。これもしかしたらこう冠ティアラとかそんな感じかもしれないですね。すごくいいと思います。素敵です。 Ruler of Coins、 ペンタクルのキングに当たるカードですね。おお、このキングなかなかいいですね。なんか威厳があるというか、こう荘厳な感じがしますけれども、これは目から雫なんかクリスタルが下がってるような感じにも見えるんですけど、不思議ですね。あ、これは綺麗な月ですね。本当に綺麗な月で、すごく素敵だと思います。ペンタクルのキングです。はい、全て出揃いましたので、また音叉による浄化をしていきたいと思います。すっごく綺麗なカードさんでしたね。並べると本当に美しいなと思います。はい、ではこれからセルフリーディング、そして選択式プチリーディングへと移っていきたいと思います。はい、シャッフル終わりました。こちらなかなかシャッフルが大変でしたね。まあ大きさも大きいですし、エッジもゴールドなので、あと結構マットなので滑りが結構引っかかるんですね、カード同士で。なので最初はシャッフルが大変だったんですけど、まあそのうち馴染んでくるかなというふうに思います。はい、では今回もいつも通り質問を5つ用意しています。まず1つ目の質問ですね。私に対する第一印象は何ですか。2つ目、あなたの得意なことや個性があれば教えてください。3つ目、これからどんな関係性を築いていけそうですか。4つ目、私との約束やルールがあれば教えてください。5つ目、アドバイスをお願いします。ということで、この5つの質問に対してカードさんから答えをいただきたいと思います。まずは1つ目の質問ですね。こんな感じで結構引っかかるんですよね。私の第一印象って何だったでしょうか、教えてください。はい、こちらです。 The High Sage、 こちらは High Priestess ですね。女教皇のカード、聖一で出ました。なるほど、これは褒め言葉ととっていいんでしょうかね。まあ直感が優れてるっていう風に思われたんじゃないかなと思います。確かに最近自分でも直感がこう開いてきているのを感じるんですよね。なのでそれをこう敏感に感じ取ってくれたのかなという気はしますね。あとですね、二面性っていうのも結構キーワードかなという気がしますね。二面性というか二極性ですよね。ハイプリステスの後ろにある2つの柱、ボアズとヤキンですよね。光と影っていう意味だったと思うんですけれども、それもなんか表していると思うんですよね。まあ、こちらはこの三日月ですよね。これとあとこの月の満ち欠けで、その二極性を表しているかと思うんですけれども、まあ端的に言うとその二極性の統合っていうことかなと思います。
はい、ちょっと抽象的で分かりにくいかもしれないんですけれども、まあ私の一つのなんていうかライフワークというか使命の一つに、二極性をこう超えていくみたいな部分があるんですね。ちょっと抽象的で分かりにくいかもしれないんですけれども、なので、確かにハイプリンセスは私に結構ぴったりって自分で言うのもあれですけど、少なくとも今の私のライフステージには合ってるんじゃないかなと思います。はい、ありがとうございます。その通りです。じゃあ2つ目ですね。あなたの得意なことや個性があれば教えてください。得意なことや個性、はい、こちらですね。 Rule of Ones、これはキングにあたるカードですよね。なのでワンドのキング、なるほど、なかなか素敵なねカードが出ましたけれども、これ本当素晴らしいですよね。私ワンドのキングのイメージがこれでちょっと変わったんですけれども、やっぱりなんていうかな、そのやっぱり松明の火みたいな感じで導いてくれるんじゃないかなっていうふうに思いますね。すごくこちらもねワンド燃えてるんですけれども、やっぱりそのキングっていうのは、まあ、ルーラーって言ってますけれども、まあ、それだけその統治したりとか引っ張っていくっていうことが得意なんですよね。まあ、得意っていうかそれをする人なんですけれども、なのでやっぱりこちらのカードさんで、ね、ちょっとこうスピリチュアル的な観点でちょっとなんていうかな、目覚めを促したりとか、ちょっとこう成長を促したりっていう、こうグイッと引っ張ってくれる感じもあるみたいですね。おそらくその、まあ、私とかその占っている対象の方ですよね、その方の今のその魂の成長状態っていうのを見て、でそこから行くべき成長すべき方向にこうちょっと背伸びをさせてくれるじゃないですけれども、ちょっとこう引っ張り上げてくれるみたいな感じがするんですね。なのですごくいいと思いますね。ワンドのエネルギーすごく合ってると思いますし、こちらのデッキさんですね、すごく頼もしいなっていうふうに思いますね。なのでスピリチュアルなリーディングをするときとか、こちらのデッキさんいいんじゃないかなと思いますね。まあ、例えば結構大きな視点からですね、こう人生全般に関する質問とか、なんかそういうこととか向いてる気がしますね。はい、3番目の質問ですね。これからどんな関係性を築いていけそうですか。これから2人がどんな関係性を築いていけそうですか。はい、こちらですね。また正位置で出ましたね。 Sovereign of Coins、クイーンにあたるカードですね。ペンタクルのクイーン、なるほど。まあ端的に言うと慈しみ合ってお互いをこう育て合う関係みたいなのかなというふうに思いますね。結構なんていうかこう心、懐が広いっていう感じなのかな。結構丸ごと包んでくれるような感じがするんですよね。そしてお互いを高め合う、成長させ合うっていう感じですかね。なので、すごくいい関係になるんじゃないかなと思います。なんていうかな、こう一緒にいて高め合える効果っていうのはこういう感じなんですよね。こう火が燃え上がるように魂の成長を促してくれたりとか引っ張ってくれたりとか、そんな感じなんですけど、でもこの2人の関係性自体はすごくこう包み込むような感じなんですよね。でこれはコインなので、まあ、地のエネルギーなんですけど、またね水の
なんていうんですか、なんていうんですかね、あの水の包容力ともまた違うこの地の包容力っていうんですかね、なんかそれをすごく感じますね。なのでやっぱりこう大地は育む作用っていうのが高いので、そういう関係性になるんじゃないかなと思いますね。なので種をまけばまくほど2人の関係性が育っていくみたいな、そんな感じを受けますね。素晴らしいと思います。では4番目、私との約束やルールがあれば教えてください。これ出ましたね、との約束やルールがあれば教えてください。はい、こちらですね、 Ruler of Cups。 なんか多いですね、キングのカード。しかも全部今のとこ正位置で出てます。カップのキングに当たるカードですね。なるほど、ここに来てカップが出ましたね。まあ約束とかね、ルールなんですけれども、なんかどっちかっていうとルールっていうよりはこう約束、なんかこうこれを守ってほしいっていう風に言われてる気がしますね。あの感じることをすごく大事にしてくださいって言ってると思いますね。頭で考えるよりも行き詰まった時は感じろっていう感じですかね。だから頭をこう一回止めてというか、こう思考を止めて休めてですね、そして感じることに集中する。そうすることによって全てもたらされるというか、全てあなたの中に流れ込んでくるっていう感じがするんですよね。まあ、あなたっていうか、まあ私ですけれども、カードさんから見たあなたですよね。なんかそんな感じで、あの感じれば、感じることで私自身がですね、こういうカップの受け皿っていうんですかね、なんかこういったカップみたいな存在になるんですね。でそうすると自然にメッセージがこう注ぎ込まれるじゃないですけれども、そんな感じを受けますね。なのでその感じることによって、そのなんていうかな、意識に戻っていくみたいな感じなんですよね。まあ、普段はこう思考が働いている時っていうのは頭で考えること優位なんですけれども、感じるようにすると自然とこう意識の方にフォーカスが戻っていくっていう感じなんですよね。なのでイメージとしてはこう自分の体とかこの感覚ですよね、それに意識を向けることによって、今までこう外向きに流れていたエネルギーですよね、それが内側にこうコンテインされるっていう感じですかね。こう内側に、今まではエネルギーが外側にこう向かっていたのが、こうギュッと外側にこう返ってくるような感じがするんですよね。でその状態だとエネルギーがこう入ってきた時に受け取ることができるので、なんかそういう感じを言ってると思いますね。そういうリーディングをするといいよっていう風に言ってくれてます。はい、ありがとうございます。ぜひそのやり方でリーディングさせていただきたいと思います。では最後ですね、アドバイスをお願いします。アドバイスをお願いします。はい、こちらですね、 The Fool、 愚者のカード、正位置で出ましたね。全部正位置で出ましたね。混ざってないのかな、そういうわけではないですね。逆位置もちゃんとありますもんね。はい、こちらのね、愚者のカード、普通の愚者のカードとだいぶね違う感じなんですけれども、興味深いですね。受け取ったキーワードというかメッセージがミュージックだったんですよね。音楽、なんでか分かんないんですけど、まあ、音楽ってその神に
捧げる祈りっていうのがもともと発祥というか目的だったと思うんですよね。そんな感じかな。そんな感じでこう歌うようにリーディングするではないですけれども、こう自分の中でリズムを感じて、自分の中のリズムをリーディングで表していくっていう感じですかね。なんかね、それを言われてると思うんですよね。でもこのこちらのねフールのカードっていうのは、なんかね星の始まりみたいな印象を受けるんですよね。星の始まり、なんか種の状態からこう星が生まれて、そして育っていくみたいな、なんかそんな感じを受けるんですよね。そしてこう宇宙の一部であったりとか、こう宇宙のサイクル、なんかそれに沿っているっていうのもキーワードだと思うので、やっぱりこう自分の中の小宇宙が奏でる音楽を聞いて、そしてそれをそのまま歌うように表現していくっていう感じですかね。なんかそうするとうまくリーディングできるのかなっていうふうに思いますね。なので先ほどのこちらのアドバイスが受け取る方法だとしたら、こちらはそれをどうやって出すかっていうことですよね。まあ、発信していくかっていうことだと思うんですけれども、なので、まあ、そういう感じのアドバイスに感じられますね。なかなか面白いですね。歌うようにリーディングする、なるほど。でも確かにこう自分の中にこう今も感じるんですよね、このリズムみたいな。なんかこう音楽を聴いた時とか、こう音楽に触れた時に、音楽ってこう空気の振動じゃないですか。まあ全部そうなんですけど、音楽空気の振動ですよね。でそれってこう体で振動を感じますよね。特にこう大音響で音楽かけてる時とか、めっちゃこう空気がもうバシバシって体に当たって痛いぐらい感じる方もいらっしゃると思うんですけど、あとオーケストラの生演奏とか聞いた時はこうわっありますよね。こう空気をもうわって感じる、震えてるみたいな、なんかその感覚を自分の中に感じるんですよね。すごく興味深いんですけれども、なんかそれにチューインする、ダイヤルを合わせて、自分のですね意識のダイヤルを合わせて、でそれに合わせて歌うみたいな、歌うように言葉を発する、リーディングをする、自分の中でリズムを保ちながら、いいですねこれ、なかなかいいと思いますね。自分の中でのこのリズムを感じながらリーディングする、いや指摘ですごくいいですねさすが天王星の、天王星を支配星に持つフールのカード、愚者のカードですね。はい、素晴らしいと思います。ちなみに天王星っていうのはこうイノベーションの星なんですよね。テクノロジーの進歩とか、なんかそういうのに関連付けられますけれども、はい、ということでセルフリーディング以上になります。なかなか面白いアドバイスをいただけて、私もすごく喜んでいます。ありがとうございます。ということで次はご視聴者の皆様へ向けて選択式プチリーディングをさせていただきたいと思います。はい、プチリーディングに移っていきたいと思います。では今回も3択でこちらのカードさんから今のあなたへ必要なメッセージをお届けしたいと思います。だいぶほぐれてきましたね。よりはだいぶシャッフルしやすいです。はい、まず1枚目ですね。なかなかいい感じになってきました。2枚目、3枚目、
はい、ではこの中からですね、直感で気になったカードを1枚お選びください。はい、ではまず左端のデッキさんから開けていきたいと思います。はい、 Ruler of Swords、 ソードのキングに当たるカード。はー、これめちゃめちゃレインボーカラーが素敵ですね。こちらのねカードからのメッセージっていうのは、ご自分自身を信頼してくださいって言っていう風に言われてますね。あなたは本来のあなたっていうのは全部知っている存在なんですよね。こう H っていうのもあなたの中に備えていて、そしてそれにアクセスしようと思えばいつでもアクセスできる存在なんですよね。なのであなたはあなたが思っている以上に賢いですし、いろいろなことを知っていますし、特に自分のことに関してはですね、人って自分のことが一番見えなかったりするんですけれども、でももっと自分を信頼してくださいっていう風に言ってますね。そして自分の内側の H にアクセスするっていうことをですね、普段から心がけていただくといいんじゃないかなっていう風に思います。ソードのキングっていうのは知恵だけではなくって H を何て言うかな、携えるではないですけれども H を操る、自在に操るみたいなですね、すごく賢くてそして偉大な存在なんですよね。であなたもこのソードのねキングのエネルギーっていうのが備わっているので、なのであなたの中のソードのキングにアクセスしてくださいっていうことですね。例えば迷った時とか、どうしたらいいかわからない時とか、不安になった時とか、何かこう選択をしなければいけない時とか、どうしようって思うような時ですよね。自分の中のこちらのねソードのキングのエネルギーにアクセスをしていただいて、こう自分の中に感じるんですね、このエネルギーを。そうするとあなたは無限の H につながることができるので、そして質問を投げかけるんですね。どうしたらいいですか、答えが知りたいですっていう風に投げかけると、きっとそれは返してくれると思うんですね。それは人によって受け取り方が違うと思うんですね。なんかこうビジョンみたいな絵で見える人もいれば、聞こえるっていう人もいると思いますし、感じる方もいらっしゃると思いますし、もう知っているっていう感覚になる方もいらっしゃいますし、でも一番どうしたらいいかを知っているのって自分なんですよね。なのでその自分の内側の H にアクセスする、このソードのキングがですね、ルーラーオブキーソーズですけれども、こちらが自分の中に、自分の中心にいる、座っている、居座っているみたいな感じのことをねイメージしていただいて、そしてそのソードのキングにアクセスするようにすると、自然とあなたの中から答えっていうのは見つかるんじゃないかなというふうに思います。大事な決断をしなければいけない時ほど、そうやって自分の内側によく聞いてみる、自分の内側の H にアクセスするっていうことが重要になってくると思うんですね。まあそういう時っていうのは結構余裕がないというか、テンパっているというか、いっぱいいっぱいになっている可能性が高いんですけれども、そういう時ほどですね、こちらのソードのルーラーですね、統治者、こちらのカードを思い出していただいて、あなたの中にはこのソードのキングの H が眠っているっていうことをですね、忘れずに、そしてそこに意識的にアクセスする、そういう風にされてみるといいんじゃないかなっていう風に思います。はい、以上が左端のカードさんからのアドバイスになります。
では真ん中のカードさん開けてみたいと思います。8 of Wands、 ワンドの8。なかなか素晴らしいカードが出ましたね。こちらのカードね、本当に動きがあるカードなんですけれども、そうですね、あのこちらのねカードを選ばれた方、結構現実が目まぐるしく進んでいくんじゃないかなと思います。なんか変わっていくっていうよりはこう進化していくみたいな、こう進んでいくっていう感じになると思うんですよね。物事がすごい速さで進んでいったりとか、なんか今までは時間がかかっていたようなことがもうスイスイぐんぐん進んでいくみたいな感じでですね、でそこで少し戸惑ってしまう方もいらっしゃるかもしれないですね。なんかこんなに現実がこうぐいぐいなんか引っ張られるみたいな感じでですね、現実に引っ張られる、それに不安を覚える方っていうのもいらっしゃるかもしれないんですけれども、やっぱりこの流れに乗るっていうのすごく大事なんですよね。今は流れが来ているっていうことでもあると思います。なのでこの流れから降りてしまうとですね、また次の波を待つではないですけれども、まあ、いつ波が来るかってわからないですよね。なのであの今はですね、この波に頑張って乗っていくっていうのがすごく大事になるんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。でその波に乗る時のコツというかアドバイスなんですけれども、自分の中の光を感じるっていうことだと思うんですね。まあ、ある意味それが乗るべき波なのかどうかっていうのを判断する、まあ、一つの材料でもあると思うんですけれども、とにかくあのいろいろなことが目まぐるしく動いていくので、もしかしたらあなたが乗るべきでない波もやってくる可能性ってあると思うんですよね。多分こう宇宙はもうなんか与えられるものはこうどんどん与えるみたいな、もう投げられるものは全部こう投げるみたいな感じでですね、どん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 いろいろ来るような感じがするんですね。でその中でですね、やっぱり全てに乗るっていうよりは自分の心が明るくなるもの、自分の心の中に光を感じるものっていうのをですね、選んで乗っていただくのがいいかなというふうに思いますね。例えばそのことを考えながらですね、目を閉じるんですね。でちょっと深呼吸とかしながらですね、気持ちを落ち着けて、そして自分の内側に意識を向けるんですね。でそしてそのことをこう考えるですね、こう自分の内側にそれをイメージするっていうのもいいかなと思うんですけれども、そうした時にあなたはこうなんか眩しい光が見えたりとか、温かい気持ちになったりとか、なんかそういうサインがあれば、それはゴーサインだと思いますね。あなたにとってそれはいいことをもたらしてくれるものだと思うんですよね。なのでその自分の中でそのことを考えてみた時に、なんかそういうちょっとこう明るいような感じになったりとか、心が軽くなったりとか、暖かくなったりとか、なんかそういうポジティブな感じがすればですね、それはゴーサインだと思いますね。逆になんかちょっとこう胸が苦しくなるとか、ちょっとなんか暗い感じがするとか、トーンダウンしてしまうとか、テンション下がるとかですね、なんかそういうサインがあれば、それはあなたにとって乗るべきではない波なのかもしれないですよね。まあその可能性が高いと思いますね。なので、まあ、最初はそのご自分の直感を 100% なんかそれだけを信じるっていうのはなかなか難しいかもしれないんですけれども、例えばですね、そういう直感を答え合わせ的に使っていただくっていう感じですよね。なんか自分なりにその結論が出た時にですね、この
方法で確認をしていただいて、ご自分の直感に問うっていうことですよね。でそれで本当にゴーサインが出るのか、それともいやちょっと待った方がいいってなるのか、それそんな感じでですね、使っていただくといいんじゃないかなっていうふうに思いますね。であとはひたすらその波に乗るっていうことですよね。食らいついていくっていうことだと思います。最初はちょっと乗るの難しいかもしれないんですけれども、慣れてきたら乗りこなせるようになってくると思うんですね、その波を。なのでそこは心配せずにですね、とにかく最初だけこうがむしゃらについていくではないですけれども、まああまり無理するのは良くないですが、最初はねちょっとこう頑張ってついていくようにすると、後々もっと楽になってくると思いますね。はい、以上が真ん中のカードさんからのアドバイスになります。では最後、右端のカードさん開けていきたいと思います。ほう、初めて逆位置が出ましたね。4 of Wands、 ワンドの4。なるほど、すごくね綺麗なカードですよね。これが逆位置で出ましたけれども、面白いですね。これ逆位置で、逆位置になるとですね、これウィッシュボーンがこう上向きになるんですよね。なんかですね、なんとなくこれってなんか正位置ではないですけど、ウィッシュボーンの正位置かな、願いが叶う位置っていう感じがするんですよね。なんでだろう、普通はそうですよね、まあ、割る時とかこうこの位置でですね、こうやってパキって割ると思うんですけど、なんかですねこっちの方が正位置というか、こうしっくりくる、なんか普通というか、なんかそういう感じがするんですよね。なのでなんか本当にこう願いが叶う予兆ではないですけれども、なんかそういう風に思えるんですよね、こちらのカード。そしてそのためのクリエーションを行ってくださいっていうことだと思いますね。まあ、クリエーションっていうのはつまり自分の内面が時差を経て外側に反映されるわけですから、何かこう願いを叶えようとか、何かいい結果を受け取ろうと思ったらですね、今ここでそういう波動を出すっていうことなんですよね。つまり内側をそういう波動で満たすっていうのが大切になってくるんですけれども、なんかねそれに取り組んでくださいっていうふうに言ってる気がしますね。でしかも結構ですね、セレブレーションとか、なんかそういう楽しいことをしたりとか、つながりを感じたりとか、なんか人とのつながりとかですよね。なんかそういうのがすごくいいんじゃないかなって思いますね。例えばなんかこう仕事で成功したいって思われてる方がいらっしゃるとしますよね。でその方はその仕事が成功した後にどういう状態になっていたいか、どういう状態なのかっていうのを想像していただくんですね。そうすると志を同じくする仲間とか成功者の仲間とかですね、なんかそういう自分と馬が合う人たちですよね、仲間って呼べるような人たちに囲まれてですね、でその人たちとお金とか時間とかを気にせずに楽しい時間を一緒に過ごして、そしてそこからねまたビジネスが生まれたりとか、なんかそういうのを夢見てらっしゃるとしますよね。じゃあその状態を今作り出すというか、まあ、再現するっていうことですよね。もう先取りしてしまえばいいと思いますね。でいやそんな私の周りには経営者とか成功者の知り合いとかいないしっていうふうに思われてもですね、それは
コピーのようにですね、全く同じ環境を整える必要っていうのはなくって、掃除系でいいんですよね。あなたが今いる環境、あなたの今の波動ですよね。でもその中で、その未来の夢を実現した自分ですよね。それの縮小版みたいな感じでできると思うんですよね。おそらく今のご自分の周りにもそういう方っていらっしゃると思うんですよね。親しい方とか大好きな方、愛している方いらっしゃると思うんですよね。なので、たとえ相手が一人でもいいので、そういったね、こう疑似体験ではないですけれども、そういったこう人とのつながりを感じたりとか、なんかそういうのをもう今の時点で縮小版でいいので体験する、疑似体験するっていうことですよね。積極的に友達と楽しく遊ぶというか、楽しく一緒にねいればいいと思うんですけれども、そうすることで宇宙にですね、私はこの波動を望んでますよっていうのをですね発していることになるんですよね。なのでそれをですね、宇宙っていうのはキャッチして、じゃあそれが少し拡大したバージョンであなたに現実として返しましょうっていうことでですね、もう少しあなたの今の状態よりもちょっと良くなった状態っていうのが反映されると思うんですよね、現実として。でそこでは今までは一人だったすごく仲良かった友達が2人3人に増えたりとか、ご自分のお仕事っていうのもそれに伴って少しずつ順調になってきたりとかですね、例えば今たとえお勤めをしてらっしゃる方でも、今の職場でだんだんとお仕事がうまくいくとかですね、人間関係がうまくいくとか、なんかそういうことが起こってくると思うんですよね。なんかそんな感じでですね、こう宇宙っていうのはいきなりあなたが行きたい場所、目指している場所を返してくれるっていうよりは、こうちょっとずつちょっとずつあなたの掃除系を拡大していくっていう感じで返してくるんですよね。いきなりこうシンデレラストーリーのようにですね、こうガーンと上がる、いきなりもう願っていたこうステージをバーンってくれるっていうことも、場合によっては、あと人によってはあるんですけれども、ほとんどの人の場合がですね、やっぱりこう階段を上っていくように、いきなりエスカレーターでですね、エレベーターでいきなり1階にいた人がもう地上50階にこうグワーンっていくみたいな感じでですね、そういう感じの変化を与えるっていうことはあんまりないんですね、宇宙は。中にはね、それを経験する必要がある方とかですね、やっぱりそういう経験をすると思うんですけれども、でもですね、やっぱりこう反動ってあるんですよね。いきなりなんていうかな、この自分の今の波動の状態がここだとしますよね。で夢が叶った状態がここの波動だとしますよね。でこんだけ開きがあるんですよね。で少しずつこれを埋めていくんだったら、この少しずつ少しずつ時間をかけながらですね、この自分の波動も少しずつこの結果に合わせて上げていくっていうことができるので、調節しやすい、つまり慣れやすいっていうことなんですよね。でもここからいきなりここにバーンって上がってしまうと、振り落とされてここにまた逆戻りしてしまう可能性も高いんですよね。例えば宝くじでなんか2億円当たったとか、そういう人ってそういう状態だと思います。もういきなりもう2億円のエネルギーがこうバーンって入ってきてですね、でそれを扱えずにまた転落してしまうみたいな感じでですね、なんかそういう話聞きますよね。なのでそういう例よりもですね、こう少しずつ少しずつ掃除系でちっちゃいこう
三角形だったのが少し大きくなって、もう少し大きくなって、もうちょっと大きくなって、もっともっと大きくなってっていうのが一番合ってるんですよね、人間には。なのでなんかそういう感じを想像していただいて、あなたが次に目指すべきっていうのは、今のご自分の三角形よりもちょこっとだけ大きくなった三角形なんですよね。でもそれが最終的にこちらのね夢につながっていくわけなので、なんかそのプロセスを楽しむといいと思いますね。なので、まあ、ここのね最終的にはここに行くという前提で、次の第一ステップの三角形を楽しみに待ちながらですね、今のご自分の三角形を楽しんでいただくっていう感じですよね。なんかそれがいいんじゃないかなと思います。あんまり難しいことではないですね。その理想の状態を達成した時の自分がどういう気持ちを感じていたいのかっていうことですよね。それを想像していただいて、まあ、例えばこうお金がねたくさんあるので、自分の好きなものが何でも買えてすごく嬉しいっていうふうに想像するとしますよね。だったら今の自分でお金を貯めて自分に欲しかったものを買ってあげればいいんですよね。まあ、お金を貯めてっていうちょっと時差がありますけれども、でもそれはその時差がですね、その理想の自分になった時はもうその時差がないんですね。これが欲しいって思ったらすぐにお金を出して買える状態なんですけれども、今はまだこことここで開きがあるから、今はお金をまず貯めてから欲しいものを買わないといけないけれども、でもこれはどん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 距離が縮まっていくごとにこの時差っていうのも縮まってくるから大丈夫っていうふうに思っていただいてですね、そしてお金を貯めて欲しいものを自分に買ってあげるっていうことですよね。そういうことをするとですね、お金で自分の好きなものを買えるとか、お金で自分の好きなことができるとか、お金で余裕をね生み出すことができるとか、そういう経験ってすることができるんですよね、ご自分の今の規模でですね。なんかそういった感じで楽しんでくださいっていうことだと思いますね。はい、以上が右端のカードさんからのアドバイスになります。いかがでしたでしょうか。なかなかね素晴らしいアドバイスいただけたんじゃないかなと思います。私もリーディングしながらですね、おお、このアドバイスはなかなかいいなと思いながら聞いてましたね。まあ、自分のリーディングなんですけれども、はい、以上になります。全体的な感想としてはですね、いやーなかなか素晴らしいと思いますね。なんかこうリーディングの感じが私が持っている他のカードさんたちとかなり違うなっていう風に感じました。まあその具体的にどう違うのかっていうのを説明するのはちょっと難しいんですけれども、なんか本当に、まあ、歌うようにリーディングするっていう感じですよね。自分の中でこう響いているものをそのまま表現するっていう感じかな。なのでなんかすごいですよねすごいカードデッキさんだなというふうに思います。まあ、何より美しいですし、絵柄がミニマムなのもすごくいいですよね。まあ、逆に初心者の方はちょっと読みにくいかなとは思いますね。なんですけれども、タロット慣れてらっしゃる方だったらきっとこちらは使いこなしていただけると思いますね。はい、とても波動が高くてすっごくおすすめのデッキさんになります。はい、結構自分にリーディングするときにこちら使いたいなというふうに思いました。はい、以上になります。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。いつもチャンネル登録、コメント、高評価とても励みになっております。ありがとうございます。では次のビデオでお会いいたしましょう。さようなら。